け。あ、本当。危ない。したら。うん。分かってんのかな、それ。それで。いやいや。あ、ちゃんと先導してきたよ、あれ。お父さん危ないから帰っておいでって。ちゃんと連れてくるんだよ。じいちゃん連れてきてよ。お父さん帰ってきたから安心して帰ってきた。去年のこと覚えてないから。帰ってきた。偉かった。偉かったね。あ、じいちゃんまた行っちゃった。あら。あら、もう帰ってきた。もう言おうと思ったのに。言おうと思ったのに行っちゃった。気をつけて歩くか。まあね。白鳥そうと思って出してるけどダメだね。白鳥今朝5羽行ったわ。5羽行った。もう行っちゃった。最後でないだろうかもう。もうね。お父さん呼んでおいで。マロが行かなきゃダメなんだよ、お前。お前のじいちゃん。あ、行っちゃった。転びあれ。今年転んでないって。なんかね、靴の裏のさ、金具をね、つけてたから大丈夫ね。私もすっごいの、これもついてんだよ。うん。ほら、くーちゃんちょっと捕まして。くーちゃんちょっと捕まして。これ私の靴の裏。あ、本当だ。ついてるでしょ。これ高かったのこれ。そうでしょ。これだけで。くーちゃんダメ。ね、ミカちゃん。